勝ちは十分に狙える3番人気、7番ゴールドシップ。3番人気ではありますが逆転を狙える能力を持っていますよ。8番ナイスネイチャー、8番人気です。ちょっと厳しいメンバーですが健闘を期待したいですね。4番人気は9番ゴールドシップ。ライバルたちは強力ですが放送を期待したいですね。7番人気は1番スペシャルウィーク。ちょっと厳しいメンバーですが健闘を期待したいですね。2番ゴールドシップ6番人気です。いい感じに気合が乗っていますね。芝のコースで力を十分発揮できそうですね。実力は引けを取りません。2番人気は3番ダイワスカーレット。1番人気こそ譲りましたが素質は負けていませんよ。この子の持久力を見せつけるには絶好の舞台ですよ。5番人気は4番メジロマックイーン。まずまずの仕上がりですね。前目につける先行策で勝利をつかんでほしいですね。9番人気5番メジロマックイーン。ちょっと厳しいメンバーですが健闘を期待したいですね。注目の1番人気6番メジロマックイーン。パドックでも注目を集める。この一戦で頂点が決まるゼミニ杯決勝。3番人気にはここまで無敗秋の三冠馬娘、7番ゴールドシップ、2番人気を紹介しましょう。ここまで無敗トリプルティアラの馬娘ダイワスターレット。威風堂々とスタートを待つのはこの馬娘、秋の三冠馬娘6番メジロマックイーン、1番人気です。火花散らすデッドヒートに期待しましょう。各馬娘ゲートに入って体勢整いました。さあゲートが開いた。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。期待通りの結果を出せるか。1番人気6番メジロマックイーン。スペシャルウィーク早くも先頭に躍り出た。先頭から大きく離されて2番手はダイワスターレット。2馬身離れて4番メジロマックイーン、4番手5番メジロマックイーン、6番メジロマックイーン並んでくる。その後ろからナイスネイチャー、さらには2番ゴールドシップ、9番ゴールドシップ並んできた。7番ゴールドシップ内から行く。スペシャルウィーク先頭進みますが、これは正解でしょうか。ちょっとかかり気味かもしれないです。息を入れるタイミングがあればいいですが。先頭スペシャルウィーク、レースはよどみなく進んでいます。第4コーナーカーブ、先頭は依然スペシャルウィーク、2馬身リード。続きましたダイワスターレット。3番手には4番メジロマックイーン、とどめをついて5番メジロマックイーン、5番手6番メジロマックイーン、4馬身離れてナイスネイチャー。その後ろに7番ゴールドシップ、まずは1周目正面スタンド前に入った外。2番ゴールドシップ、1馬身離れて9番ゴールドシップ、意気揚々と先頭行きます。スペシャルウィークどうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。一息つけるといいですが。順位を振り返っていきます。先頭は相変わらずスペシャルウィーク、続いてダイワスターレット、1馬身差4番メジロマックイーン、その後ろから5番メジロマックイーン、6番メジロマックイーン、ここにいた。さあ1コーナーから2コーナーへ向かっていく馬娘たち、先頭は変わらずスペシャルウィーク、2馬身差ダイワスターレット、1馬身離れて4番メジロマックイーン、1馬身差5番メジロマックイーン、面白くなってきたぜ。6番メジロマックイーン、空想この辺りまでで先頭集団を形成しています。依然先頭はスペシャルウィーク、2番手に外から4番メジロマックイーン、ダイワスターレット、空想5番メジロマックイーン、4番手2周目の向こう正面、各馬娘たちの動きが激しくなっています。依然としてスペシャルウィークおよそ5馬身開いて4番メジロマックイーン、そのうち並んでダイワスターレット、4番手に2番ゴールドシップ、そしてそのうちから行ったのは5番メジロマックイーン、それを見るように6番メジロマックイーン、さらには9番ゴールドシップ、1馬身差7番ゴールドシップ、残り 1000m を通過、少し離れてナイスネイチャー。スペシャルウィークまだリードをキープしています。2馬身差ダイワスターレット、2馬身3馬身開いて2番ゴールドシップ、1馬身差6番メジロマックイーン、5番手には5番メジロマックイーン、外には9番ゴールドシップ。第4コーナーを進んで直線へ向かう、参ります。お覚悟。馬娘たちがどう動くか目が離せません。ダイワスターレット、ここで抜け出した。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。6番メジロマックイーン、まだ抑えたままだ。栄光まで400、最後のコーナー先陣を切ったのはダイワスターレット。6番メジロマックイーン、見事なごぼう抜きを見せる。6番メジロマックイーン完全に抜け出した。残り200、6番メジロマックイーン、しかしその差はわずか。2番手
トレーナー。どうして？看两趴，两趴，对吧？两趴也失败了，两趴也失败了。两趴也爆了。哎，我觉得应该，我都中两趴了。有人有那个三趴理论。三趴理论。啊，看来是没有。有人说，如果中了那个低几率的，赶快出去抽卡。哦，三趴理论 ，nice， 三趴理论真的有这回事哎，是个，中了，这就是三趴理论啊。Beauty。